バック全員状態良かったらどこベスト。まあだとダイヤでいくとウパメからキュウインジか。いやでもな、誰でも怖いな。ゴレツカがセンターバックどのぐらいやる気あるか調べるかな。僕なダイヤデリフトキムミンジェ取ってないですからね、ウパメカの全員。デリフトミンジェの大きな違いなんですか。ミンジェの方がこう肉体的な速さで、ミンジェと比べるとデリフトの方がこう頭使ってプレー多いね。トラクシンバイオリン行ったらもう新しい監督の好みによりますね。だそれこそ日本代表で言うとさ、菅原かマイクマで言ったら僕はマイクマ使いますけど、森保さんは菅原好きじゃんみたいなことがもう監督によって全然違うから、それこそ、あ、一番いいね、あれラツィオだよね。あんな感じでもういつ移籍するみたいな感じだった鎌田がさ、もう今チームの中心みたいな感じじゃん。いいんじゃない、ナポリ時代あんなすごかったね、なぜバイエルンであんまりなんでしょう。ビルドアップの役割が大変だからですね、とかというか、まああと相手のレベルだよね。やること多くなって守備でもレベル高いというか、なんかこの要求されることが多くなった。あ、だから全部の要求が多くなって、あとはもう世間的な注目がね、ナポリとバイエルンだとバイエルンの方が上がるからね。マズラウィンとか富安だったら強いでしょうね。ていうかもう通戦場どっちか富安だったら強いだろうな、バイエルン。確かに、まあ、ダイヤってよくやってる、もともと身体能力でカバーしてる選手って分析してました。うん、っていうかもうなんていうの、そうだよね。だからこの武器がもう身体能力だから、それこそあの黒田さんが言うあれだよ、ちゃんとへそで見るっていう守備してなくてももう高いクロスもジャンプでなんとかできるみたいな、セオリーを教えなくてもパワーで解決できるって。だからあのスタート早くするのにさ、まあ、例えば陸上で言うとさ、クラウチングスタートとそのまま立ちでヨウドンでスタートする人だったら、クラウチングスタートの方が早いじゃん、その器具使ってね、あの位置ヨウドン。あの器具使うのが富安で、器具をちゃんとね、その時に合わせた器具を持ってきて使うのが富安で、器具使わなくても、うん、勝てちゃうのがキム・ウィンジェみたいな。なんだけど、その時その時にあった器具を持ってきていいよみたいな、使い方があるよみたいな。のでもうさすがにこれは器具使わないと勝てないよっていう時も全部体でいくから、結果なんで器具使わないのって言われてる感じで、その時に合わせた工夫みたいなのが必要だから。ダイカあのフィジカルでなぜ器具使えるようになったんですか。そこに意識的に取り組んだらあるだろうけど、ファンダイクの場合はあれですよね、普通に器具使えてない時もなんかそのあっていうか元のセンスみたいなのがあって、例えばクロス上がってくるときに自分のマーカーをしっかり抑えるっていうのがいいと思って生きてる人と、そんな気にしないで生きてる人がいるじゃん。で、どっちも勉強量は一緒だけど、それがいいと思って、セオリーに合う行動が自分の本能から出てる行動みたいな。音楽とかお笑いでもあるのよ。これ受けるっていうのをちゃんと勉強してやる人と、自然とそういうボケやってる人とか、自然とそういう曲作ってる人みたいな。だダイクはちょっとそういうポジショニングとかに関しては、キム・ウィンジェとかと比べると、その天才的な、その素のところがあるよ。アレクシス・サンチェスがサッカー見ないのにポジショニングいいみたいな、スアレスとか。逆にめっちゃ見るけどそこうまくなんない選手もいるしね。それをたまたまできてんのか、頭使ってできてんのかとか、継続性あるのかないのかとかいうのは、ちゃんと見抜かないといけないけどね。あと、組む相方にもよるしな。だって今日のリュディガーとね、ドイツ代表で日本と戦った時のリュディガーだと全然安定感違うじゃん。まあ、ボール持つ時間が長いチームの方がね、キミヒはいいでしょうからね。だバルサの理由上がるのもそうだよね。でキミヒ自体はサイドバック、あ、だからキミヒさ、中の方がいいなとか中盤の方がいいなってみんな思うじゃん。これ結構あれですけどね、冨安に思うこと一緒だけどね。そう、キミヒの弱点が中盤の方が出にくいんですよね。冨安、僕たち最近普通にいいっすよね、めっちゃ。でもゴレツカのそのメンタル面っていうかね、こうちょっとほんと難しいとこあるからな。その扱いにくい選手とかさ、マネジメント難しいって言われる人も、そのマネジメントの難しさにも種類があるんだよね。ぶっきらぼうで使いにくいのか、シンプル性格悪いのかとか、なんていうのかな、人を小馬鹿にするタイプなのか、この、誰だろう、なんだろうな。ジョアン・フェリックスとゴレツカの扱いにくさって全然違うじゃないですか。そのデリアイとかはね、なんかマジになってやんのはずぐないですかみたいな感じだったもんな、オーラ・ナッシングとかね。僕、あのデリアリの感じが難しいですね、自分が監督だったらあれ。世間的に扱いにくいとされてるけど、そうだから結構ああいうドキュメンタリーとかそういうので見て、あ、この感じはいいなみたいなとか、この感じは厳しいなみたいな、あるよね。だ不器用だけど一生懸命みたいなね、ダーウィンとか全然大丈夫な感じですね。テリアニの感じとか大変だね。いや、アーノルドも大変だったと思うな。スタメンにできるような長所があったからいいけど、なくてあのタイプだったらやばっただろうね。あ、ビダルなんかもうめちゃくちゃ信用してると思いますよ、僕。よくロールモデルに出すからね。酒飲んで女の子と遊ぶけど、誰よりも仕事するってめちゃくちゃかっこいいじゃん、みたいな。
立川談志みたいなタイプ。立川談志をマネジメントする側の時代っていつなんていう話だけど、談志さんとか落合さんとかさ、オシムさんとか、ああいう理屈っぽい天才みたいな。でもあの人たちって本当天才だから、置いときゃ自分でやってさ、自分で結果出す方をさ、そこまで突き詰めてくれんじゃん。俺そのレベルの人を指導したことないから、本当トップオブトップみたいな、本当の天才じゃん。だそれは全然楽だと思うな。自分の能力にあぐらをかいて、その現状に甘んじてやるタイプじゃないじゃん。常に上目指して理屈っぽい人たちじゃん。あれは最高だと思うね。いや結果出しますからっていう。あ、だから本を自分で書いて自分で読める人たちなんで、ちょっと異常な人たちじゃん、あの人たち。で、本を渡しても読まない人もいれば、どんな本を渡すかっていうのが重要な人もいて、基本うちに来ることやっぱり自分でどうしようで俺のとこまで来たとか、そうじゃないパターンも、苦しんでる時に俺がこの本のこのページいいんじゃないって1枚だけ切って渡してあげるみたいなイメージじゃん。でもあの人たちはもう、いや自分の中で書いた本があってこれで結果出してきたんで余計な本を渡さないでくださいって人たちだから、でもそれで結果出してくれるから、あー楽だわっていう、ほっといて結果出してくれる一番いい人だね。キミヒ中入れてボール持つ回数増やすのですか。中入るからってボール持つ回数増えるかっていうと、今のサッカーだとね、あんまそういうわけじゃないですよね。特にあの中央の選手たち、守備側はパスコース減らそうとするからね、中絞って。だけどそのサイドバックで低い位置で張るっていうのは、キミヒがボール受ける回数自体は増えるけど、全体のゲーム関与が低くなるから、全体のゲーム関与を増やすのに中央入れるっていうのは全然ありだと思うよ。君今日は質感の声にプレス逃げるのにもね、役立つよね。お、マジで去年の動画でレオさんがミンジェより富安の方が上と言ってたと思いますが、その動画は韓国で翻訳されて現実を見られない日本人とプチバズしてもめっちゃ荒れてんじゃん。今ぐらい富安活躍しててもダメなんだね。いやでもね、外国とかでも翻訳されるぐらいになりたいけどな。そう、今の富安のあの感じでね、で上っていうのも俺多分相当あれだよね、足の速さとか空中戦はキム・ミンジェだけどみたいな。俺がさ、富安のが上、日本最高ってやるわけないじゃん。富安の方が、あの、瞬間的な立ち位置とか判断はいいけど、でも、キム・ミンジェの方が足速かったり、空中戦強いね、みたいな、多分いいことしてるよね。してないのかな？どうしよう、してなかったら。でも結構あるんだよね。昔の俺いいこと言ってんな、みたいな。この間あの、スパーズの動画で、スパーズどうなりますかってやつで、PL 圏行けたらもう十分なぐらいだけど、何より、あのサッカーやるには、センターバック重要で、ダイヤーだと厳しいから、オフシーズンにどんな補強するかどうか、そのセンターバックいい選手来るかどうかを見させてくれって話したんだよね。で、その後は、聞かれてないからか喋ってなくて、ファンデフェン来てるみたいな。そうだ、あ、意外にいいこと言ってんな、みたいな多いんだよな。スパチャありがとう、バナナ君。何も海外サッカー見なくて、キム・ミンジ初めて知ったんですけど、富安とどっちが多いですか？僕は全然富安だと思いますね。あの、肉弾戦以外。ただ、富安も肉弾戦が弱いわけじゃなくて、キム・ミンジが強すぎるから。この強さっていうのも、この、ガタイのマッチョさで僕にバイアスがかかってるだけの可能性があるんで。海外の選手よりも全然、あの、ガチムチみたいな感じじゃなくても、中田とか吹っ飛ばしてるじゃないですか。本田圭佑とか。見た目のね、マッチョさとね、結構本当のマッチョさみたいなんて違ったりするんですよね。今日のキム・ミンジェのパフォーマンスは全然富安ですね。ただキム・ミンジェは無理聞くのよ。富安より足速いし、ジャンプ力あるっていう。ポジショニングとか変でも、トレアって飛んでなんとかするとか、ズワーって走ってなんとかするみたいな。ほんと、とんでもない選手ですよ、本当に。キム・ミンジェジャンプ低かった。俺前見た時すげえ高かったよ。ロックしてないから、これやばいなと思ったら、ジャンプ力でなんとかしてる。ラケアしなくても追いついちゃうとかありますからね、アジティア。そうそうそう。と、あの、ファンデフェンとか、クンデとか、キム・ミンジェはそれですね。で、実際にね、その可視化できるフィジカルは大事だからね。富安ね、使われない怪我、心配だから実力的にあるけど、サブみたいな。そんな使われ方した選手見たことねえ。実力あるけどよく怪我するからサブな、みたいな。私、レオザフットボールが監督を務めるシュアーボー東京では、毎週水曜、金曜、19時間の練習でセレクションを開催しております。場所は都内近郊。シュアボ東京で25万人以上に見られながら報酬をもらって本気でサッカーしませんか？多くの関係者が見るチャンネルですし、シュアボから J リーガー輩出を目指す僕らとしてはステップアップも大歓迎です。概要欄の URL からのご応募お待ちしております。